お疲れ様でした。勝利おめでとうございます。ちょっと試合振り返ってもらって、後半ちょっと押し込まれる展開もあったかなと思うんですけど、どうでしたか？自分のミスでちょっと1点やられたところもあって、結構厳しい雰囲気になんかやってたんですけど、まあ、失点はしてしまったんですけど、1失点で抑えて勝つことはできてよかったなと思ってます。だ前半一歩の右足出して防いだシーン、あれ結構大きかったかなと思うんですけど、そこ振り返ってもらってもいいですか？代表行ってて、その時に小久保レオブライアン選手の動画見せてもらって、その同じような感じでいいセーブの動画見せてもらったんですけど、それが結構自分の中ですごいなと思ってて、そういうのも意識しながらプレーしてて、まあ、振り返って自分でも似ててちょっと良かったかなと思ってます。そこで見たのをしっかり出せたみたいな感じなんですね。ただゼロで行きたかった中で、それこそ失点の部分、ご自身のあれ持ちすぎて6秒ルールで取られて、でそこからちょっと整えるというか、ディフェンスライン戻す前にやられたっていうのはかなり反省点大きいんじゃないかなと思うんですけど、どうですかそこは？次またラビーダで強いと思うので、そういうところもしっかり気を配って無失点で勝てるように頑張りたいと思います。ご自身このサイズがあって、まあ、キックとセービングというところ両方できるかなと思うんですけど、どういうところを武器にして今やってる感じなんですかね？自分の武器は高さがあるのでクロス対応と、あとは手足が長いのでしっかりシュートストップところを武器にしているので、そこをしっかり活かしたいと思ってます。やっぱりこのオリンピックのそれこそ小久保レオブライアン選手の活躍も見て、キーパーってすごい大事だって、守れるキーパーがいると勝てるみたいなところ出たかなと思うんですけども、まあ、将来なんかどういう風になりたいとかあります？将来は日本代表でしっかり活躍して海外でプレーできるように頑張りたいと思います。あとは今ロワッソの先輩たち、熊代選手とか道明選手がもうすぐ高校生で出て活躍している中、まあ、ご自身もそれ近いんじゃないかなと思うんですけど、そのあたりどうですか？まあ、早くトップチームに上がって、その熊代たちと一緒にプレーできるように頑張りたいと思います。期待します。ありがとうございました。